トイの院長の鈴木です。よろしくお願いします。いびきってどうして起こるんでしょうか。これ言い過ぎなんですけど、万病のもとなんです。でいびきほっといたらどんなことが起こるかって話で、糖尿病になりやすくなる上に、いわゆる生活習慣病の元になってっちゃいますよ。専門用語で言うと口外水という言葉になりますが、まあ喉チンコでいいと思います。でカラオケ行くと高い声出るようになるんですかね。何か質問ありますか。どのくらいの体重までは普通に寝てて大丈夫か。体重が睡眠時無呼吸にとっては重要だって話理解できたと思います。アレルギー性鼻炎のレーザー治療とも、ここレーザーで焼いた後ですね、正常な粘膜が再生してくるんですよ。痛くはないです。熱い感じします、レーザーが。